はい、おはようございます。リオの萩原です。本日は、愛知県は、宇宙未進行にあります有本丸さんの方にお邪魔しております。で、今日はですね、まあちょっとシーズンはちょっと早いんですけれども、スーパーライトジギング、こちらをね、伊勢湾の方でやっていきたいと思います。で、タックルの方は、まあ、スピニングのスーパーライトジギングですね。で、ジグが、発売になりました、ドラッグメタルスリムの単線、それとあとね、スーパーライト用の今年厳選からこちらが販売になりますので、それも使って一日ね、釣りを楽しんでいきたいと思います。では皆さんよろしくお願いします。食ったぞ。僕のが最大。最初のポイント着きました。水深が今ね 40m ちょっとぐらいのところの浅いポイントになります。で、早速行ってみたいと思います。で、ジグの方はね、ドラッグメタルのこれマダイカラの方の 60g、 これね、リアにブレードが付いてるフックになります。のブレードフックをつけてちょっとこれで狙ってみたいと思います。で、今ボトムからだいたい 10m ぐらい、まあ 5m ぐらいは反応があるらしいので、そこからねちょっと上まで 20m ぐらいまでジグを引き上げてまた落とす。タイラーは結構当たってるわけで、あんまりね、こう速いアクションだと経験上今んとこそんなに食わないジグだと。なので、よりこう優しいスローなアクションで、ロッドもねちょっと柔らかめのものを使った方がいいかもしれないですね。はい、ちょっとね、タックルベイトの方のミディアムライトクラスのベイトに変えます。で、ドアの方がね、ドラッグメタルキャストスリムの方の 80g、 一番重い 80g、 これのマダイカラーのグリーンゴールド、これでね、行ってみたいと思います。僕に連れてくれる優しいタイいないかな。はい、食ったぞ、やっと食ったぞ。食ったー、ボトムからちょっと浮かしたときに、いらめな。ありがとうございます。あ、ヒットルアーは、とりあえずドラッグメタルのスリム鉛の方ですね、のね、マダイからギアのね、ブレードフック側に、ここですね、ブレードフック、これにね、がっちりこっちが刺さってるんで、かなり効果的にね、このブレードのきらめきが効果的に効いたのかなと思います。やったやった、よかった。最初はね、僕の場合はだいたいこの2つから使うことが多いです。まあ、ドラッグメタルの通常鉛タイプのドラッグメタルマダイ、それとタングステンタイプのドラッグメタル、ね、こちらスタンダードの形になっているので、細かいね、ピッチのアクションとか巻きだったりとか、いろいろ試すことができる。まずはね、この2つどちらかからスタートすることが多いです。ドラッグメタルの方の通常のね、スタンダードの形、こちらの方の基本アクション、それをね、今日はね、ホワイトボードあるんで書いてみたいと思います。基本的にはまあ、ジグをね、ボトムまで、まあ、ここをボトムとしてボトムに着て、それからまあ、ただ巻き、こうフラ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 っていうただ巻きね、ジグがこっち側が上ですよ、ね、こういうただ巻きアクション、それとリールをね、4分の1ピッチぐらいでこうふわっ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 っていうアクションからのロングジャーク、ビラビラビラって上げてフォール、ね、ここに全部ジグがこうあるわけです。なので、まずはこの2アクションからこのジグを使ってもらって、その中でどう反応してくるか、それをね、見極めてもらうといいと思います。はい、次にね、ドラッグメタルスローになりますね。ちょっとこういう感じ、左右扁平、こっち側がフラット、こっち側ちょっと丸みを帯びてるような感じですね。ロングジャークからのホールにすごい反応するときはこのジグを、ね、使ってもらっていいと思います。新しく 60g ウェイトが追加になってますので、
まあ、潮が速い時とかでもどうしてもね、スローだけだと流されちゃうような状況が結構多かったと思います。だけど、まあ、今年からね 60g 追加になってるんで、ぜひ 60g もね使い分けて皆さん釣りをしてみてください、ね、ここに軸がこう着生しますよね。それからね、ロングジャークからのフォールの繰り返し、ふわっと送った時にコンと当たるような時、そういう時はねやっぱねスローでよりゆっくりこうジグを落としてあげて食わせて見せて食わせる、そういうねイメージを持って使ってもらうと超過がね抜群にアップすると思うので、ぜひこういう使い方を皆さんしてみてください。はい、ジグの方はねドラグメタスリムの、80g、今年出る追加ウェイトですね、80g で、カラーの方がグリーンゴールドにゼブラが入っている美味しいロゴ取りのいいカラーです。このカラーはね、夏スーパーライト厳選カラーとして販売されますので、ぜひお買い求めください。でボトムを取ります、ね、着底しました。着底してますね。ちょっと分かりにくいけど着底、ここにも着底してるんですよ。そしたらもう巻くだけ、平らばと同じように巻くだけ。こういうね4分の1ピッチぐらいのスローのアクションも結構効果的に効くときがあるので、巻きの中に食わせのアクションとして4分の1ぐらいのアクションをたまに入れてあげてもいいですね。だぞ。だ、ほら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 。あれね、いつも裏切らない。本当に。ヒトルアーはドラッグメタルねスリムの 80g。これもね今年出る新ウェイトですね。はい、はい、で、はい、カラーの方がねグリーンゴールドのゼブラグローですね。よし、食ったぞ。やっと食った。青物っぽい。今はドラッグメタルのねスリムの 80g ですねの新色のねグリーンゴールドゼブラ。はい、イエーイ。はい、なんとかね、まあ、ワラサぐらいのやつをね1本釣ることができました。ジグはねこの色、ドラッグメタルのねグリーンゴールドゼブラ、これで食った感じですね。もう見て、がっぷり2本ですよ。フロントリアがっぷり、これバレない。はい、とりあえずね釣れました。よかったね。今ね一瞬だけこう青物の反応入ってて、その時ねもう天地お祭り騒ぎでどうな連続での食いが立った感じですね。やりました。まあ、ちょうどさっき釣れた状況で言うと、こう船長からね反応時だよって言って、ボトムから10メーターぐらい上にしゃくってホールで当たるからねって言われた通りなので、アクション自体もねちょっとねホールをね強めに意識したスラッグを作ってあげて、スラッグジャーク、そういう感じで釣ってって当たった感じですね。次にドラッグメタルスリムですね。こちらが鉛タイプの 60g、 こっちがねタングステンタイプの 60g、ね、すごく飛ばしてゆっくり見せたいときは鉛、潮が速くてもっとピンピンピンと左右にね小刻みに飛ばしたいときはタングステン、こうやってね使い分けをして超過を伸ばしてもらうと圧倒的に超過伸びますんでいいと思います。こう左右に飛ばすアクション、こうやってね、左右に飛ばすアクションがドラッグメタルスリム得意です。その中で、細かく飛ばしたい場合、こういうギザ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 みたいな細かく飛ばしたい場合は先ほども言ったタングステンで、大きくゆっくり飛ばしたい場合は鉛、このね結構使い分けかなり重要になってきます。こちら、ね、ドラッグメタルスリムと通常のキャストの方、こちらはねもう4月に販売されていると思います、ね、それと今度5月、こちらの方のね鉛タイプキャストスリム、あとスローゲージですね、これが販売になりますね。まあ台船用ブレードフックって書いてありますよね。これ最初からもうこういう状態、
セットされてます。ですのでパッケージを開けてその場ですぐ釣りができちゃうような感じになります。こちらの3色3タイプジグありますね。これドラッグメタルのスーパーライトジギング厳選カラー、ね、グリーンバックのゴールドベースでオレンジベリーのゼブラグロー、ね、いいとこ取りの美味しいカラーですよね。それからね濁りが入ってる時とかこの伊勢湾とか結構強いですよね。チャートバックのゴールドボディ、それとダブルピンク、ね、お腹と背中両方ピンクのカラー、これが販売になりますのでね、ぜひ使って今年の夏楽しんじゃってくださいね。はい、ジグの方はねドラッグメタルのスタンダードのタイプの、これライムヘッドのチャートボディ、ね、ライムチャート、これで行ってみたいと思います。でウェイト 80g これで行きますね。カサゴちゃんゲットでございます。カサゴちゃん、はい、ジグの方はねドラッグメタルのねマダイカラーの 80g ですね、の赤金、マットの赤金、これでねちょっと狙ってみようかなと思います。なるべくねこう優しいアクションで青物よりもタイを狙ってみたいと思いますけど、ダブーホールホールこう、いや逆、もう一回まだ僕のがタイだ僕のが多分タイ、マットカラーになってるんで、終わりでも飲むお願いします。やったありがとうございます。はい、やりましたやりました、ね、見てパンパン持ち込みのねいいマダイ、太いっすよね。でね釣れたのがドラッグメタル販売するマットカラーの 80g レッドゴールドですね。マットのレッドゴールドで狙ってた通り、やっぱりねポール中当たりが結構コツコツ当たったんですけど、なかなか乗り切んなかったんで、でホログラムからシルエットがバッチッと出るマットに変えたんですよ。そしたら1投目一発やりましたよ。ほらいいね、いいマダイ。今日はねまあちょっと時期的にはちょっと早かったんですけれども、まあスーパーライトジギング、これをやっていろいろな、ね、魚を釣ることができました。でね、まあ、ジグのカラーを変えたりとかウエイトを変えたり、あとは、ね、投げるトレースのコース、そういうのを変えていろいろ狙ってみました。でね、今日良かったのは、まあ、ヒラメ釣れて、まあ、カサゴ釣れてね、あとワラサ、ね、ラッシュで釣れましたよね。それとタイ、これから楽しくなるスーパーライトジギングやってみてください。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございます。またねー。